さて本日は12月23日に国内で発売予定となっているこのね OPPO の Find X9 の主にねカメラ周りの性能をチェックしていきたいなと思うんですが、この Find X9 をねここ最近使ったメジャーなスマートフォンメーカーのフラグシップ機と比べてもカメラがねちょっとマジでビビるぐらい本当圧倒的に良かったんですよ。で特にポートレート撮影した時の画質がめちゃくちゃ良くて、これはね僕のお気持ち表明とかそういうんじゃなくてスペック的にも明らかにこう段違いなんですよね。さらにこの OPPO Find X9 のカメラはですねこのハッセルブラッドとの共同開発になっているので、色味なんかもめちゃくちゃナチュラルで発色も良く、かなりカメラに関してはね力が入っているなという感じでした。というわけで本日はねそのあたりしっかりとお伝えしていきたいなと思いますんで、それじゃあですね、早速やっていきましょう。じゃあまずはカメラの前にねこうサクッと主要なスペックに触れておくと、プロセッサーはメディアテックのフラグシップチップダイメンシティ9500を搭載。ディスプレイは約 6.6 インチと、サイズはね標準的なんですけど、バッテリーがですねなんと 7025mAh っていう、大容量のバッテリーを搭載していてかなりのスタミナがあります。そして最新のカラー OS16 を搭載していて、顔認証はこれめちゃくちゃ高速だし、画面内の指紋認証もラグがなくて指が触れた瞬間にサクッとアンロックされます。全体的な動作やアニメーションもねこう触ってて気持ちが良くて、さらに IP69 レベルの防塵防滴対応となっているので、これね水中撮影なんかも可能となってます。その他ね細かいスペックを知りたいという方はねぜひ概要欄のね公式サイトのスペック表をチェックしてみてほしいなと思います。でこの OPPO の Find X9 のカメラはスウェーデンの老舗高級カメラブランドであるハッセルブラッドと共同開発されています。カメラに詳しくない方でこのハッセルブラッドのことをあまりこうよくは知らないという方でもこの写真は間違いなく見たことあると思います。 NASA のアポロ計画にも採用された伝統と信頼性のあるカメラブランドで、非常にこう色が自然で快調豊かなカラーサイエンスが特徴となってます。現在でも僕も持っているこのね X2D シリーズが、高画素カメラの代表格として君臨していて、高精細で自然な色味の写りにはこう非常に定評があります。そのハッセルブラッドとこの OPPO がですね共同開発したカメラっていうのは非常にこう期待はしていたんですが、実際に使ってみると、その期待っていうのをはるかに超えてきてて、というわけでここからはですねしっかりとちょっとこのカメラ周り見ていきたいなと思います。でまずこのね背面カメラは全て50メガピクセルの高画素カメラとなっていて、メインカメラは 23mmF1.6 の 1.14 分の1センサーを搭載しています。で超広角カメラは 15mmF2 で、こちらはセンサーは 2.75 分の1インチで、最後にこの望遠カメラはこれ 73mmF2.6 でセンサーサイズがなんと 1.95 分の1インチとなってます。そうなんですよ。気づきました？望遠カメラのセンサーサイズがでかいんですよ。一番大きいのはもちろんメインの広角カメラではあるんですけれども、主要なカメラメーカーのスマホってだいたい2番目に大きいセンサーを積んでいるのは超広角カメラなんですよね。この OPPO の Find X9 はマーケットで大きいシェアを占める、メジャーなスマホの3倍以上大きいサイズのセンサーをこの望遠カメラに搭載しているんですよ。なのでちょっとこの作例見てもらったら分かると思うんですけど、望遠レンズで撮影した写真がねほんとびっくりするぐらい綺麗なんですよ。フルサイズ換算 73mm なのでしっかりとこの圧縮効果っていうのも出るし、正直ねこれパッと見てスマホで撮ったってほんとねわからないレベルです。スマートフォンで望遠カメラの画質がこう優先されてるっていうのは個人的にめちゃくちゃ熱いですね。でさらにこのね望遠カメラで撮る動画はこれもやっぱり他のスマートフォンと比べても圧倒的な差があって、写真だとね撮影後にこう AI 処理でこう無理やり画質を向上させるなんていうこともできたりするんですけど、
動画の場合はそれが難しいので、写真と比べてやっぱりね比較してみると急激にね画質が落ちる傾向にあったんですよ。だからこんな感じで中望遠で撮るとぼやっとした映像になりがちだったんですけど、その点ねこの Find X9 で撮った望遠の動画っていうのは圧倒的にシャープで画質がいいです。もちろん他のね標準とか超広角のカメラの画質もいいんですけど、ただ超広角に関しては、動画撮影時はここはちょっとトレードオフで、センサーが小さい分、暗所での撮影にはちょっとね向かないかなっていう感じではあります。そしてねこの OPPO の Find X9 はソフトウェアのこれ処理もめちゃくちゃ素晴らしくて、まずポートレートモードの背景処理がこれめちゃくちゃ優秀です。単純に背景にブラーをかけたなんていうレベルじゃなくて、ハッセルブラッドのレンズのこのボケっていうのをしっかりとエミュレートしていて、ボケを大きくすると周辺部がぐるっとね回り込むように流れたり、玉ボケもあえてレモンボケっぽくなったりと、ほんとねかなりリアルでめちゃくちゃ驚きました。またこの背景とこのエッジの処理っていうのももう過去一レベルで優秀で、ほんとね髪の毛一本一本レベルでちゃんと背景と分離されてるんですよ。これはねもうほんとはっきり言ってぐーっと拡大してよく見ないとエミュレートされたボケなのか本物のボケなのかっていうのがちょっとねわからないレベルまで来てると思います。でさらにこれもねちょっと個人的にはツボだったんですけど、ミラーレスカメラで写真を撮るときにポートレートなんかでは結構ディフュージョンフィルターを使う人多いと思うんですけど、それを再現するエフェクトも搭載されていて、これがねめっちゃいいですね。日中の光がすごい硬い時間での撮影でもすごく柔らかく撮ることができるし、簡単に手軽でエモい雰囲気の写真を仕上げることができます。他にもカラーフィルターにも結構使える色味が多かったり、お肌をねキレイするモードなんかもあったりして、本当ね細かい機能もかなり充実しているんですが、ハッセルブラッドと共同開発ならではのこのモードっていうのが2つあって、1つはハッセルブラッド高解像モード。これはよりハッセルブラッドらしい色味やスキントーン、あとはこの高解像度での撮影時のノイズ処理やマルチフレーム合成なども含めて、ハッセルブラッドのテイストがより強く出る撮影モードになってます。本当これが最もこのハッセルブラッドのカメラで撮った仕上がりにね近い感じで撮れるんじゃないかなと思います。このモード以外にも当然ハッセルブラッドの色味は出るんですけれども、ただ通常のね普通の写真モードとかあっちだとスマホライクのやっぱり AI 処理っていうのも同時に走っているので、そのあたりがこのねハッセルブラッド高解像モードではちょっと違ってるポイントですね。そしてもう一つがハッセルブラッドのパノラマカメラの X パンをエミュレートしたモードがあって、これも単に写真をクロップして横長にしたっていうだけじゃなくて、本当オリジナルの X パンで撮ったような専用のねフィルターも備わっていて、今風に言えばねすごくシネマチックなパノラマ写真を撮って遊ぶこともできます。動画周りの機能もね非常に充実してます。まず 4K120fps での撮影もしっかりできるので、編集ソフトに取り込めば、映像をね最大5倍のスローモーションにすることもできたり、あとは光学プラス電子の手ブレ補正をオンにしても 4K60p での撮影ができるので、本当ね手持ちでもめちゃくちゃ滑らかで安定した撮影を行うことができます。でさらに HDR をオンにすれば10ビットのドルビービジョンでの収録も可能となっていて、非常にね高画質かつ広いダイナミックレンジでの撮影も可能となってます。でさらにですねプロ動画モードに切り替えればログ撮影も可能なんですけど、このねOPPO の動画撮影の本気度がすごくここで伺えて、なんと ASUS のワークフローもサポートされてるんですよ。これちゃんと公式でダヴィンチリゾルブの DCTL までしっかりと用意されてるんですよ。すごくないですか？普通のねミラーレスカメラメーカーだってこれ用意されてないですからね。しかもその709に変換した時のこの回調の粘り方がすごく自然で、ほんとねミラーレスカメラっぽくかなり扱いやすいログだなっていう印象でした。
はい、というわけで今回はですねこの OPPO の Find X9 いろいろと試してみたんですけれども、今のところね、僕がこう、触った2025年のスマートフォンの中では間違いなくちょっと一番良かったかなっていう感じです。 AI 処理ゴリゴリでこうすごくね粗が目立つとか、あとは色味やハイライトシャドウの処理にこう HDR 感がこう強すぎるなんていうこともなく、僕らみたいにやっぱりこうミラーレスカメラの世界観を知っているとやっぱそっちの方がいいなっていう風に感じる人が多いと思うので、そういった人にはこのカメラはねやっぱすごく印象が強く残るんじゃないかなというふうに思います。でその他でカメラ以外にも、このスマホの完成度めちゃめちゃ触ってみて高いなとやっぱ思ったので、ぜひですね概要欄のリンクの方から詳細の方をチェックしてみてほしいなというふうに思います。はい、というわけで本日はこの OPPO Find X9 のレビューでございました。ぜひですねこの動画が参考になったということであればチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。というわけでそれでは皆さんまた次の動画でお会いしましょう。Peace.